いい。湯煎プールを本体にセットします。何個か家に置いてきた？開けてない。これですね。メロンシロップがなかったんで抹茶オレ15ね、これ15。15ね。はい、ビューンひょい。入れていくよ。こっちの方が混ぜやすいんじゃない？それは剥がし棒だね。これにね、2ミリほどね、流し込むらしいよ。これに2ミリほど流し込むらしいよ。これならマスクいらないね。確かに。こぼれた。入れすぎだよ。てれてってってっててれてってってっててれてっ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 ててれれってっててれれって用意するものは牛乳、ゼラチン、抹茶、お湯。あとは Amazon でキットを買いましょう。出来上がる予定のものがこちら。いいんじゃない？これをね、片方固まったらプレスしていくんだって。Baby, I love you, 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 I love you. 2分放置、1分放置して、造形型押さえで型を挟み冷蔵庫で約15分冷やす。あ、ダメだね。ダメだ。この音何か知らないんだよね。毎回不定期になるんだよね。隣でも何でもない。どこで鳴ってるのかも知らない。怖い。怖い？うちも怖い。まだっすか？手動に入るよ。気づいたのが。溝あったんだ。Yeah. 溝。Yeah. バター。Yeah. Yeah. プレスするよ。いいの？せーの。プレスするよ。プレイステーション2 かよ。4食べる4だな。いくよいいの？やるよ。せーの。冷蔵庫チェック。入れまーす。はーい。野菜冷蔵庫でいいの？冷蔵庫でいいんだよ。パン粉とバターとパン粉だよ。はい。パン粉。はい。パン粉って食べると小麦粉の味がするんですよ。なんで？だって2日会えないからね。だね。らね。ラーメンさ、2、3どう？分離した。なんか目がない。見て。顔だって顔こっちにあるもん。あ、ちょっか。ちょっか。完成しました。カエルにしては厳しい。カエルです。カエルに見えますか？カエルです。なんかでも気持ち悪い感あるからいいんじゃないか？おはよう。取って。わあ、すごい。美味しそう。カエルがいる。
カエル。カエルあげるよ。やね。ラね。ラーメンさ、2、3、どう？分離した。なんか目がない。見て。顔だって顔こっちにあるもん。あ、ちょっか。ちょっか。安心しました。カエル。カエルにしては厳しい。カエル。カエルです。カエル。カエルに。いや。プレスするよ。プレスります。いいのせーの。プレスするよ。プレイステーション。 2。 2かよ。ポー食べる4だな。いくよ。いくよ。いいの、はいやるよ。せーの。冷蔵庫チェック。入れまーす。はーい。野菜冷蔵庫でいいの？冷蔵庫でいいんだよ。パン粉とバターとパン粉だよ。はい。パン粉。はい。パン粉って食べると小麦粉の味がするんですよ。なんで？だって2日会えないからね。だね。これならマスクいらないね。確かに。こぼれた。入れすぎだよ。てれてってってって。てれてってってって。てれてっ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 て。てれれってって。てれれってって。用意するものは牛乳、ゼラチン、抹茶、お湯。あとはアマゾンでキットを買いましょう。出来上がる予定のものがこちら。みたいな。いいんじゃない？これをね、片方固まったらプレスしていくんだって。Baby, I love you, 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 I love 2 you. 分放置、1分放置して、造形型押さえで型を挟み冷蔵庫で約15分冷やす。あ、ダメだね。ダメだ。この音何か知らないんだよね。毎回不定期になるんだよね。隣でも何でもない。どこで鳴ってるのかも知らない。怖い。怖い？うちも怖い。まだっすか？手動に入るよ。気づいたのが。溝あったんだ。 Yeah, 溝、 yeah, バター。 yeah. いい。湯煎プールを本体にセットします。何個か家に置いてきた？開けてない。これですね。メロンシロップがなかったんで、抹茶オレ15ね、これ。15。15ね。はい。よいしょい。入れていくよ。こっちの方が混ぜやすいんじゃない？それは剥がし棒だね。これにね、2ミリほどね、流し込むらしいよ。これに2ミリほど流し込むらしいよ。